皆さんこんにちは。お忙しいところ遅くいただきましてありがとうございます。セデ君ももう3日目になりまして、まあ、1日目2日目とかなり興味深いセッションたくさんあったかと思いますので、皆さん結構勉強でお疲れになってるんじゃないかなというところもあるかと思いますので、ちょっとせっかくまあ、割とセデ君ってカジュアルな場だと僕は理解しているので、ちょっと今回のセッションもカジュアルに進めさせていただければと思っております。改めまして私ですね、日本シノプシス合同会社で、ソフトウェアインテグリティグループっていうですね、要はソフトウェアの開発のお手伝いをするような製品を取り扱っております、佐藤と申します。よろしくお願いいたします。で、そうですね、結構セデクやっぱりゲーム関係なので、グラフィックスだサウンドだとかなり派手な内容のデモンストレーションとかスライドとかがあって、ああ羨ましいなという感じだったんですけども、うち品質セキュリティみたいなことやってるので結構スライド地味めです。さらにやっぱりどうしても外資系で作ってるスライドだったりしますんで、割と日本の皆さんが作られるようなスライドに比べるとこう簡素といいますか、あまりグラフィカルじゃないようなスライドもあるんですけれども、まあちょっとせっかくデベロッパーの方がこうたくさんいらっしゃる機会だということもありましたので、実際じゃあ品質の向上であるとか、その先にあるセキュリティっていうところっていうのは皆さんどのくらい考えてらっしゃるのかなと、私もいろんなお客様を伺って話をさせていただいても、品質はまあ大体どのお客様もおっしゃるんですね、やっぱりいいものを作りたいというお話いただくんですけれども、セキュリティの話を差し上げると、うちはあんまりやってないかなとか、うちはあんま関係ないかなみたいな話をいただくことが結構多いと思うんですね。で、私も知ってる限りゲーム業界でそのいわゆるセキュリティの事故ですね、インシデントなんて言いますけども、重大なセキュリティインシデントが起きたみたいな話っていうのはまだ伺ったことはないんですけれども、残念ながらですね、多分この先必ず起きます。これも他の業界の動きなんかを見ても間違いない事実だと思いますので、ちょっとですね、他の業界の動きなんかも含めてちょっとお話しつつ、まあ、ぶっちゃけうちの製品の、ちょっと宣伝なんかもさせていただければと思っています。何かしら持って帰れるような形にはしたつもりでおりますので、1時間ほどお付き合いいただければと思います。で、こちらもちょっと宣伝ですね、すぐ3階上がってきたエスカレーターのすぐ右側のところにブース出してまして、もうバグクイズ解かれた方いらっしゃいます？まだあまりいらっしゃらないですね。いつもやってるんですけど、ソースコードバッと出してここにバグがありますよみたいなのやってまして、これ正解するとノベリティを差し上げるということやっておりますので、もしご興味ありましたらぜひお立ち寄りいただいて腕試ししていっていただければと思います。ちなみにこの白くなってるのはちょっとバグがあったので潰しておきました。パッチ当てた感じです。はい、ではまず品質向上という点からちょっとお話をしていこうかと思うんですけども、またちょっといろいろ聞いて恐縮なんですが、コベリティというものを見たことがある、もしくは使っている、使ったことがあるという方、ちょっと手を挙げていただいてよろしいでしょうか。お、ありがとうございます。7割ぐらいの方使っていただいてるみたいですね。すいません、そういった方にはちょっと改めて製品どういうものかっていうご説明になってしまうんで、ちょっと重複になってしまうんですけれども、まあ、こんなものもありますよというところを、見ていただければと思います。あ、すいません、もう一つ、学生の方ってどのくらいいらっしゃいます？あ、お一人だけですね。ありがとうございます。ゲーム業界入られると品質って必ず言われますので、それを担保するために、あ、こんな手段もあるんだというような形で考えていただければと思います。で、コベリティです。もうご存知の方には改めて言うまでもないんですが、いわゆるソースコードの静的解析というものをやるツールです。で、静的解析自体は昔からあります。実はコンパイラーが出来上がってきた時代ぐらいから研究開発製品化というのが結構進んできてまして、結構いろんなところで使われてきたんですけども、やっぱりいろんな弱点があったりとか、なんですかね、使えないねっていう感じで諦めてらし、使わないで終わらせていただいている方なんかも結構いらっしゃるんじゃないかと思います。で、とはいえうちのツールですね、まあ、ちょっと手前ミスで恐縮なんですけども、もう今世界では1800、もう今1900に迫る勢いだと聞いてますけれども、ぐらいのご契約をいただいているような状況があったりします。もう皆さんもご存知の会社名なんかが出ているかと思います。では、じゃあその中でゲーム業界での導入ってどうなっているのというお話だけちょっと先にさせてください。今日時点でですね、今日本のお客様41社ゲーム会社さんで導入をいただいています。で、こちらは名前出していいよって言っていただいているところのロゴをちょっと抜粋して出させていただいています。もしかしたら使っていただいている方は自社のロゴもあるかもしれません。まあ、割とそういう意味ではデファクトスタンダードというとちょっと言い過ぎかもしれないんですけども、かなり日本では多くの方に使っていただいているような実績があるツールになっております。ちょっと長くなっちゃうんでささっと端折っていきますけども、ポイントになるのはいくつかありまして、まず解析エンジンの精度のところがいいですよっていうのがずっと繰り返し言わせていただいているところです。
その制度を支えている部分というのが、左側の上2つですね、プロシージャー間解析とフルパス解析といっているものです。プロシージャー間解析は分かりますよね、いわゆる関数をきちんとまたいで引数がどういう値が渡っているのかを踏まえて解析をしていきましょうという考え方です。まあ、これなんかもそんな感じですね。なんでこんなこと言ってるかというと、いろんな静的解析のツールの中にはファイルまたげませんとか、関数にパラメータ渡せませんとか、関数単体でしか解析できませんみたいなツールが未だに結構あったりします。で、私のツールそういうところの反省から生まれたツールでもありますので、まあ、そういったところをきちんと見ていくことで、間違った検知であるとか、重大じゃない検知なんかも少なくしていこうというようなことを考えてやらせていただいているものでございます。それからもう一個、プロシージャー間の解析をしました。それはいいんですけれども、今度は一個一個の関数の中の話ですね。当然関数なんで、当然分岐箇所がたくさんあったりします。分岐するとその分処理系が複数分かれていくわけですね。いわゆる複雑度がどんどん増えていくっていう言い方をするかと思います。で、この複雑度が高い関数とかっていうのは当然いろんなテストケースを作って単体テストをやるとか、まあ、様々なテストの考え方でチェックをされると思いますけれども、静的解析の世界においてもこういった複雑度が高い関数っていうのをきちんと全てのパス網羅して解析しましょうというのが、まさしくこのフルパス解析といっているものです。例えばこれちょっとまあ雑談させて恐縮なんですけども、まあ、2つ分岐がありますんで、これ4パスあるっていう形になりますね。で、この4パスを全てのパターンで確認していきましょうというのがコベリティがやっていることです。なので分岐条件ごとにそれぞれで解析をしていくという流れになりますので、まあ、ソースコードが複雑になればなるほどパス数が増えてきますので解析たくさん大変になってきますよねというのは分かっていただけるんじゃないかと思います。で、まあ、この関数間解析とパス解析をすることによって、変な言い方ですけど解析のソースコードカバレッジを 100% にしていきましょうという考え方でやらせていただいております。こちらですね。それから、じゃあどんな問題が見つけられるのっていうのは、まあ、使っている方は当然ご存知かと思いますけども、まあ、よくある系ですね。 C、C++、C シャープあたり、Java あたりのですね、よくあるような問題っていうのはあらかた抑えているかとは思います。ただ、他のツールでもやっぱり似たようなことが書いてあるんですね。ただ私どもやっぱりフルパス解析だ、プロシージャー間解析だっていうので頑張ってますので、精度に関しては他社にも負けないものが立てているという形になっています。そうですね、あと面白いところでは、使っていただいている方はもうご存知だと思います。コピーペーストのミスみたいなのが見つけられるっていうのも一つちょっと売りになってますね。例えば変数をブロックのコピー、ソースコードを何行かブロックコピーしてあげて変数だけ直しましょうというコーディングって多分皆さんされると思うんですね。特に座標の処理とか XY とかでよくやると思うんですけども、 X を Y に直すの忘れちゃいましたとか、一箇所だけ Y のまま X のままだったねとかっていうケースって結構あると思います。まあ、そういったものを見つけてあげようっていうのが、まあ、うち独自のチェックという形で入れさせていただいているものになっています。あとちょっと後ほど触れますけども、結構セキュリティの脆弱性って言いますけれども、セキュリティの問題、脆弱性をやっぱ見つけていきたいよねっていうのは他の業界の方から結構もう強く言われてきています。で、静的解析のレベルでもいろいろと見つけていこうじゃないかということがありまして、まあ、バッファーオーバーフローはいいですね。これはもう一番危ない攻撃のパターンなので、これは潰さなきゃいけないのはすぐにご理解いただけると思いますけども、 API レシオちょっと分かりづらいですね。例えばアロックした API とデリートする API っていうのが対になっているパターンって結構あると思うんですね。 Windows の API とか考えていただけると分かりやすいと思います。ハンドルを作ったらクローズハンドルしなきゃいけないとか、そういうケースですね。でもクローズハンドルするところが違う API を使っていたとか、まあ、ロックしているのに、そうです、まあ、極端だしデリートしちゃってるとかっていうような、アロックとフリーが組み合わせてが正しくないようなものも検出したりすることができます。ちょっとこれはですね、使えれてないお客さんもいるかもしれないんですけども、ウェブアプリケーションですね、これちょっと後ほど触れますけども、ウェブアプリケーションって今一番危ないです。攻撃の対象になる可能性が一番高いのが今ウェブアプリケーションですね。で、まあ、携帯電話の時代はたくさんウェブアプリケーション、ガラケーの時代ですね、皆さん作られてたこともあったかと思うんですけども、ネイティブ全盛になってだいぶ減ったというとはいえですね、例えば自社のサイトであるとか、ユーザーさん専用のサポートページであるとか、ログインを要求する上に個人情報を持っているようなサイトって実はまだまだゲーム業界にもあるんじゃないかと思います。で、そういったところ、サバカの方とかに聞いていただければ分かると思うんですけど、多分変なクエリーがたくさんログに残ってるはずです。っていうのは、後ほど触れますね。まあ、そのぐらいウェブアプリケーションっていうのは狙われやすいと、実際にもう狙われているとお考えいただいた方がよろしいかと思います。まあ、そういったものも見つけましょうという考え方のものになっています。
こちらちょっと後で画面、実際の画面をお見せしますので端折ります、画面が分かりやすいですよというお話でございます。ごめんなさい。それから、コベリティはソースコードの静的解析なので、ソースコードが何の言語で書かれているかっていうのが非常に大事です。逆に言うと、もうこれサポートしてない言語は解析できませんということになっちゃうんですね。で、今私どもでサポートしているのが、左、この辺りですね、言語のところに書いてあります。まあ、ロゴで大体分かる方もいらっしゃると思いますけども、 C++、C シャープ、Java、 それから Objective-C、 これ JavaScript、PHP、Python、 最近 Ruby をやる形になります。結構増えてきてる感じになってます。やっぱりスクリプト言語っていうのが開発の主流になりつつあるっていう現状があったりしまして、まあ、そのあたりを、対応していこうという考え方です。まあ、あとコンパイラーは100以上、正確に言うとコンパイラーもサポートしないとコベリティって実は解析ができないんですけれども、 C++ って星の数ほどコンパイラーがあるんですね。組み込み系まで考え始めると本当にどのぐらいあるかもう我々も見当がついてないぐらいあります。まあ、中でもですね、メジャーに使われているであろう100以上のコンパイラーをサポートしてますので、その点もご安心いただけるかなと思います。それから、ゲーム業界って割と業界標準みたいのがないんですよね。規格として定まるというよりは、デファクトスタンダードが広まっていくっていうのが多分歴史的にも多かったかと思うんですが、実は他の業界って全然違くてですね、会社が集まって、その業界の規格を作っていきましょうって考え方が実は主流だったりします。車しかり、医療機器しかり、それから交通インフラしかりですね。そういった形で、まあ、いろんな団体ができていろんな企画作ってるんですけども、まあ、私もそういうところも合わせていきますというお話です。で、ゲーム業界に関しては何しろ流行り廃りが早いんで、昨今例えばユニティがすごく流行ってますというお話もちろんいただいてます。もうここ数年ぐらいの流行りだと思うんですけれども、ただこれがいつまで続くかって、ユニティの方いらっしゃるんですよね、大丈夫ですね。いつまで続くかとかっていうのは、もう多分ユニティの方も我々も全く予測がつかないんですよ。で、ゲームがどういう方向に育っていくかっていうのも、まあ、方向性を示すようなセッションって今までもいろいろあったと思うんですけれども、じゃあそうですね、極端なし VR、 今回1、2年、ここ1、2年もう VR の話ばっかりだと思うんですけど、じゃあこれがどのぐらい根付いて、どのぐらいの市場規模になって、何年先までこれが続くのかっていうのを多分正確に理解できている方っていうのは世界中探してもやっぱりいらっしゃらないと思うんですね。まあ、そういった中で流行り廃りを追いかけていくのって結構なかなか難しいっていうのが正直なところだったりします。もちろん我々もできる限りユニティの対応であるとか、さまざまなゲームエンジンの対応、言語の対応、こういうのは進めていこうかと思ってますけども、それを後押ししていただくのはまさに使っていただいている皆様の声なんですね。なのでぜひお立ち寄りいただいてご要望なんかもいただければというふうに思っております。あとですね、ちょっとこれは皆さん使われています、実際に導入されているお客様はほとんどだと思うんですけども、だいたいジンキンス使って夜間に解析かけてっていう流れでやっていただくケースが多いかと思います。いわゆる CI ですね。で、コマンドラインのインターフェースで動くツールですし、ウェブサービスの API なんかも出してますんで、スクリプティング頑張っていただくと、例えばレッドマインと頑張ってつながっていこうとか、あとはそうですね、 Git からチェックインされたら解析が動くようにしようとか、さまざまな自動化のソリューションということも、行うことができるようになっているというツールになっています。さて、実はですね、私どものツール半年に1回バージョンアップしますというのをお約束してます。これは先ほど言った業界の新しい流れにタイムリーになるべく乗っていきたいと、本当はもっと早く出せるといいんですけど、アップデートの手間とかもあるので、だいたい半年に1回というところで今落ち着いている形です。ちょうどですね、7月の頭に新しいバージョンが出ましたんで、そこのちょっとご紹介だけさせてください。今回 8.5 の目玉は Ruby のサポートです。Ruby もですね、かなり世界中で使用者が増えてまして、特にアメリカでの Ruby の伸びがすごいことになっているということがあって、うちもやらせていただいているという形になってます。Ruby on Rails が結構流行ってるんですね。で、実は PHP、サーバーの開発されている方、多分 PHP 使ってるよという方が意外と多いんじゃないかと思うんですけども、 PHP が流行ってるのは日本だけです。他の国の開発者って実はあんまりいないんですね。ということもあって、ちょっとアメリカの会社から見ると PHP って本当にやる必要あんのみたいな話っていうのは必ず出てきます。で、そこを無理くり押し切って入れたんですけどもまあ、これもですね、ユーザーの方が声を上げていただければ、もっともっと良くしていくことができると思いますので、ご意見いただければと思います。ちなみに、JavaScript はちょっと前ですね、去年の7月にサポートしまして、今年の頭のバージョンで PHP と Python をサポートしました。
で、PHP はなあの新しいところまで行ってるからいいんですけども、ちょっと Python の、ね、3点台をやってほしいというご要望が今非常に多くいただいてまして、そこはちょっと今検討させていただいているところになっています。それから、Ruby 今回サポートしたんですけども、 Ruby のバージョンも結構こうどっち行くのかなみたいな感じのところが正直あったりしまして、まあ、どこを標準とするかというのが結構難しいところではあるんですけども、今のところ 2.3 というところまで対応させていただいているという形になっています。あとちなみに JavaScript はセキュリティの解析なんかも入っちゃってますので、サーバーサイド、クライアントサイドどちらもできるような形になっています。それからもう一つ、最近お客様からご要望が多いのが Android のアプリケーションセキュリティをどうにかしてくださいというお話ですね。で、あの多分他のセッションとかでも似たような話あったかもしれないんですけれども、あのいわゆるアプリケーションの動作権限であるとかメッセージの権限みたいなところっていうのが正しく設定されていないと割と簡単に乗っ取られます。これも後ほど話そうと思ってたんですが、ブラックハットってイベントってご存知の方いらっしゃいますか？あ、何人かいらっしゃいますね。はい、あのアメリカでやってます。日本とかアジアでもシンガポールでやったんですけれども、あのいわゆるハッカーの人たちが集まってこんな攻撃方法があるぜっていうのを発表し合うというなかなか素敵なイベントがありまして、で、今年もつい先日8月の頭だったかなに、ラスベガスですね、ラスベガスでやってました。で、毎年テーマに上がってくるのが一つが車なんですよ。チェロキーのハックがされたとかってご存知の方いらっしゃいます？ちょっと一時ニュースになりましたよね。あのアメリカのジープチェロキーっていう車が Wi-Fi 経由でブレーキとかハンドルの制御を乗っ取られるというとても素敵な事象が去年起きまして、クライスラーですね、クライスラーが140万台のリコールをしたと、数十億円の赤字ということをやらかしたという案件が実はありまして、最近車をハックするっていうのが実はブームだったりします、ハッカーの方の間ではですね。で、日本もあの、まあ、リーフがこれでやらかしたりとか、ついこれで、三菱の何でしたっけ、あれ名前忘れてた、PHEV ですね、あのプラグインハイブリッドの車にあのコントロールする、スマホアプリでコントロールできるらしいんですけど、そこに脆弱性があって外からドアの鍵が開けられちゃいます、開けられる可能性がありますですね、みたいなセキュリティの問題であるとかっていうのがどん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 出てきています。なのでブラックハットでもやっぱりその車関係をどう攻撃していくかっていうのが主流だったんですけども、もう一個あったのがアンドロイドハックだったんですね。これはアンドロイドの OS ハックとアプリケーションハック、どちらも手法がいろいろ出てました。ちょっとバージョン忘れちゃったんですけど、多分ロリポップでなくて 6.0 の方だったと思うんですけど、カーネルのハックの方法なんていうのが確か報告されてたかと思います。ちょっと忘れちゃいました、ごめんなさい。ということで、あの昨今ですね、 iOS、Android みたいなところをハックできるといろんな人が喜ぶんですね。ということもあって、少なくとも OS はもしょうがないですけども、アプリケーションレベルではきちんとセキュリティを取っていきましょうということも踏まえて、うちでもちょっといくつかですねセキュリティのチェックができるようなそれ、解析というのを行うようにしております。それから先ほどちょっとお話したコンパイラですね、サポートしなきゃいけませんということで、新しいのなるべくやっていきますということで、まあ、GCC クランあたりは Android とか iOS の開発されていると必ず出てくると思うので、バージョン気になるところだと思うんですけども、ですね、Android の方はそこまで GCC 使われている場合は新しいの入ってきてないと思います。今 NDK 多分 1.9 あ、ごめんなさい、 4.9 だったかと思います。ただ問題は X コードの方ですね。あのクラン、アップルクランというのが入ってます。もともとクランの、もともと入っている LLVM のクランをアップルさんがちょっと独自にカスタマイズしたものが入ってるんですけども、それがまあバージョンアップの早いこと早いことと、皆さんも結構苦労されてるんじゃないかと思うんですけども、まあ、ベースになっているクランが大きく変わらない限りは解析は大きな問題がないというふうにお考えください。一応 3.8 までやってます。で、コンソール系ということで、このあたりは結構気にされる方いらっしゃると思うんですけども、まずビータですね。ビータの SDK は実はちょっと前からあまり変わってません。バージョン上がってますけど、そんなに大きな変更なくてですね、特に問題なく、今もしかしたらもうちょっと新しいの出てるかもしれないですけども、 3.55 まで対応しておりまして、今多分どこのお客様からもできませんっていうお話伺ったことないんで、多分大丈夫じゃないかなと思ってます。できない方はぜひ私の方でお問い合わせください。問題は PS4 なんですね。PS4 はあのクランをベースにしたコンパイラー、オルビスクランというのが載ってます。あれもあのソニーさんが独自にカスタマイズされているものですね。で、そちらが 3.5 ベースになってるはずです。今もう 3.6 出たのかな。
どんどん新しいのが出てるんですけども、すいません、なかなか正直追いつけてないのが現状でして、現状 SDK3.0 までの対応という形になってます。で、 3.5 に関しても、問題があるお客様と問題がないお客様が結構分かれちゃってまして、問題がある場合でも一部カスタマイズで対応することができます。ですので私どもの方にお問い合わせをいただければというふうに思っております。細かいところですいません、中国語の UI をサポートします。僕は関係ないですね。中国に出させて中国のメーカーが作ってきたものが品質がすごくひどいですねというのは多分どこの業界でも一緒だと思います。昔よりはマシになったねとは言いますけど、どうもですね、いろいろ聞いてると中国人品質って知らないんじゃないみたいな話を結構伺うこともありますので、まあ、そういったことがないようにいろんな形での品質チェックっていうのをやっていきましょうという一環で、コベリティを中国でもという結構ご要望があってですね、入れさせていただいたという形になっています。さて、こんな宣伝ばっかりじゃつまんないので、ちょっと実際の数字をお見せしようかと思います。で、すいません、このスライドだけ写真はいいんですけども SNS だけちょっと勘弁してください。ちょっと他のメーカーさんに角が立っちゃうかもしれませんので、それだけお願いいたします。まずですね、ちょっと基準になる数字をちょっとお知らせしておこうかと思います。コベリティでは、いろんなオープンソースのプロジェクトにですね、解析をかけてその結果をお知らせするというプロジェクトをもう17年やってまして、今もう8000ぐらいのオープンソースのプロジェクト解析をかけさせていただいてます。で、そこの平均的な数字というのを取ったものです。 0.61 って数字なんですけども、これは1000行に1件不具合があった時を1とする数字です。なので、0.6 なので、どのくらいですか、600行に1件とか700行に1件ぐらいですかね。そんなに多くないんですね。コベリティ的には割とリリース品質と言っていいぐらいの数字だとお考えください。割とオープンソースって最近頑張ってるんですね。じゃあこれを踏まえまして、ちょっとこちらの結果を見ていただければと思います。いくつかですね、オープンソースで上がっているものをコベリティで解析をかけた結果になります。で、まあ、ちょっと一つ参考ということで Windows の桜エディターですね、オープンソースのテキストエディターです。もうこれはもう10年以上開発が続いているものなので、かなり品質が高いだろうというふうに踏んで解析をかけてみました。6月28日にサーバー上から取ってきたものをですね、39万行ぐらい行数がありまして、コベリティではこの中で不具合を300件出している形になっています。問題密度は 0.69 ということで、ちょっと高いかなというぐらいですね。まあ、そんなに悪くない品質です。で、オープンソースのゲームエンジンをちょっとかけてみようかなと思って3つほど挙げてみました。で、ちょっとごめんなさい、ゴドットエンジンって多分そんなに有名じゃないと思うんですけども、ちょっと探したら出てきたんでやってみたんですけども、これちょっと数字がすごいですよね。ソースコードが700万行とかあるんで、ちょっと自動生成の部分とかも入っちゃってるかもしれないです。ごめんなさい。で、そこで1155件ということで、まあ、0.16 という数字、まあ、割といい数字になってますけども、ただコベリティで4桁出るって結構大事なんですね。本当にこれでいいのっていうレベルだと思ってください。行に対しては少ないですけども、 実数としてはかなりのものだと思いますね。で、それを踏まえてその下2つを見ていただくと、あれと思っていただく方も多いんじゃないかと思います。まずアンリアルですね、4.12.5、私が始めた時の最新だったんで、ちょっともしかしたらこの後また出てるかもしれません。これはリリース版の数字を取ってきてます。Git から取ってきたものじゃないですね。で、こちらちょっと Linux 用の解析をかけてみました。ソリューションデベロップメントデータですね。で、303万行コードがあります。これエンジンだけですね、ゲームは載ってません。エンジンだけでこんな巨大な規模があるんですね。で、303万行でなんと6000件検出しました。中身ごめんなさい、全然見てないので重要度とかはよく分かってないんですけども、少なくとも6000件の不具合が検出されているという形になりまして、単純に密度でいうと2というなかなかいい数字が出ているという状況でございます。で、さらにもう一個これももうモバイルやられている方は皆さん苦労されてるんじゃないかと思います。いろんなお客様からも聞いてます。ココスですね、最近 3.1 が出て、Git の方ではもちろんまだまだ開発が続いているかと思うんですけれども、3.1 のリリース版の数字です。ソースコードを落としてきてかけてみました。 Windows でかけてます。 Windows だと結構行数ありますね。108万行ぐらいあります。 Android だと確か70万行ぐらいだった記憶があります。ちょっとずれがあるかもしれないですね。うち、3700件出てます。問題3つも 3.3 と、なかなか素敵な数字が出ていると。で、別にこれ私アンリアルとかココスを貶めるために出してきたわけではなくて、昨今何かしらのミドルウェア
ゲームエンジンとかですねを使わないで開発される方がおそらく少ないと思うんですよ。自社のゲームエンジンとか持たれてるケースは別ですけれども、例えばちょっとこのプロジェクトはココスでやろうかとか、これはちょっと頑張ってアリアでやろうじゃないかというケース多いと思うんですけども、実際ソースコードは世の中に出てます。なので直せちゃうんですよね。問題は直せるはずです。ただ100万行とか200万行300万行みたいな人が書いたコードを真面目に直しますっていう話なんですね。多くは実際にテストをして出てきた問題を潰すという形でリリースまで迎えるというケースが多いと思うんですけども、足りないということなんですね。絶対に他のプロジェクトにそのココスを持っていくと他の問題が絶対出てきます。アンリアル他で動かすと他の問題が出てきますということも踏まえると、どのゲームエンジンを使おうかっていう選定をするときに、ゲームエンジンそのものの品質評価っていうのはやっぱりやっていかないと、なかなか全体としていい品質の製品を作っていくっていうのが難しい時代になってきているということが言えるんじゃないかと思います。で、本当はもう一個ユニティがありますとか出せるとよかったんですけども、ご存知通りユニティはソースコードがありませんので、私どもでもユニティの解析をしたことはございません。エンジンそのものですね。ので、ちょっとこの場でお話しするのは難しいお話もちらほらあったりしますので、もしご興味がある方はちょっと後でブースの方で私捕まえていただければと思います。個別にちょっとお話をできることもありますということで、ゲームエンジンそのものの不具合というのも必ずあります。人が作っているものなんて不具合がないものは絶対にないので、いかにそれを潰して品質を上げていくかで、テストでやるっていうのも考え方としてはもちろんありです。当然ですね、現場で起きる問題を潰していこうという考え方は絶対あるんですけども、ここには2つ問題があります。1つは必ずテスト漏れがあります。現場でしか起きない問題というのが絶対出てきます。そういったものをいかにタイムリーに対応するかっていう体制をどう作っていくか、これが1つ目。それからもう1つが、テストの最中に問題が起きるとリリースが遅れます。テストをやり直さなければいけないからですね。直すために時間がかかる、直した部分のテストをしなければいけないから余計なテスト工数がかかる、イコールリリースが伸びるです。リリースが伸びない場合は皆さんの残業が増えます。さすがにもう徹夜とかもされてないですよね。まだされてないする方っていらっしゃいますかね。昔私20年ぐらい前まだ現役のプログラマーだったんですけど、その頃は徹夜とか当たり前とかってよく言われてましたし、ゲームの方に話聞かと伺うと帰れませんという方結構いらっしゃったんですけども、最近はさすがに会社がうるさくなってきてなかなか止まれませんみたいな話もよく伺いますので、とはいえリリース前に起こっちゃう問題がありましたとか、サーバーにつながりませんとかいう問題があると、まあ止まり覚悟でやられる方も多いと思うんですね。そういったリリースの遅延なんていうのを招いたりしますんで、例えば一つアイデアとしてソースコードの静的解析、これだったら開発中に不具合を見つけて直すことができます。なのでそういった早めに見つけて早めに直すということで、残業をなくして家でご飯を食べましょうというのが我々の強いメッセージだったりします。なので、ぜひですね、品質というところを考える上でコベリティというものを覚えておいていただけると嬉しいかなというふうに思います。ごめんなさい。で、続いてちょっとセキュリティのお話をしていこうかと思います。なんで品質の次セキュリティなのというお話があるんですけど、まさにさっきお話した話ですね、車のお話です。車はですね、最近急にソフトウェアが増えました。ちょっと前まではアナログ機器の塊だったんで、チップベースでつながってるだけ、アナログでワイヤリングされてるだけだったんで、あまり気にしなくてよかったんですけど、昨今ですね、アイサイトであるとか、車線をはみ出ないように検知しましょうとか、はたまた自動運転しましょうなんて、なんかテスラさんとかなんかこの間やらかしてましたけど、ありまして、ソースコードがどんどん増えていってるんですね。で、当然品質が追いついていないっていう部分もあるんですけども、ソースコードが増えれば増えるほど、ネットワークにつながったりとか便利になればなるほど、そこに悪用しようという人がどんどん増えてきます。例えばゲームの世界だと、もう PC ゲームであるとかモバイルのゲームみたいな、いわゆるオンラインをベースにするようなものっていうのはもう皆さんある程度セキュリティって見られてると思うんですね。ただお話をいろいろと伺ってると、クライアント側で対策をしていますというお話が結構多くて、例えばモバイルのアプリケーションでアプリケーションがなんか書き換えられたりとか、ルートを取られてるとかっていうのをチェックする機能をつけましょうとか、アプリケーションの、コンパイルを何度化しましょうかというようなソリューションで対応してらっしゃる方が結構多いんじゃないかと思います。ただインターネットソフトウェアの世界でセキュリティという話をすると、狙われるのは別にチートじゃないんですよね。ゲーム業界はチート対策という形でそういうことをやられることが多いと思うんですけども、チートのその先にある
いろんなサーバーに収められているお金になりそうな情報を盗むというのが、いわゆるインターネットにおけるハッカーの行動パターンになります。なので実はクライアント側でどう対策していきましょうっていうのは、それはゲームの枠の中では有効だと思うんですけども、ことインターネットって世界を考えるとサーバーとして非常に危険だということをまずご理解いただきたいと思ってます。で、いずれ情報漏洩が起きるだろうと我々考えてます。ご存知の通り、いろんなウェブサービスやってる会社さんですね、つい先日もとあるトラベル会社さんで顧客情報流出とかやらかしてましたね、みたいなことがゲームのサーバーから起きるんじゃなかろうかという話は多分ちょっと考えてらっしゃる方いらっしゃると思うんですよ。でも何やっていいか分かんないよねと、どういう対策を取ればいいか分からないよねというお客様が大半じゃないかと思うんですね。で、私も今回これからお話しする製品とか考え方っていうのがまんま全てゲーム業界に当てはまるとは私も思ってないです。ただしサーバー、インターネットにぶら下がっているサーバーという観点で言えば、どの業界とか関係なく危機にさらされている部分あるかと思いますので、そちらの危機感をぜひ持っていただきたいというのが今回の趣旨です。製品の紹介もまあ趣旨なんですけども、私としてはそれは置いといてもいいと思ってます。何しろ危機感を持っていただいて、オンラインでやるゲームを作られる以上は必ずセキュリティ対策何かしらしなきゃいけないんだと、ぜひ考えていただきたいと思っています。というのをちょっと前置きとしてお話を進めさせていただきます。これはまあ繰り返しですね。昔はもうスタンダードだけだったんで品質とか考えておけばよかったんですけど、だんだんこんなことになっちゃいますよということになってます。まあ、IoT とか流行りなんで、今まあモバイルのゲームは主流はスマホですけども、この先どうなるかも分からないです。ゲーム専用端末にまた復帰することも考えられますし、スマホがまたちょっと違う進化を遂げていくという可能性も考えられます。ということを考えると、デバイスとしてセキュリティを担保していかなければいけないですし、デバイスで動くアプリケーションも当然同じことを求められる形になってくると思うんですね。Google さんとか Apple さんがこれから何を言い出すかっていう話です。Apple さんなんかかなり今いろいろ叩かれたこともあったんで、これちょっと2年ぐらい前ですかね、MacOS もやらかしてますんで、結構うるさくなってるんじゃないかなというふうに想像しています。ということで、品質だけではなくて、さまざまなセキュリティだとか、プライバシーですね、安全プライバシーみたいなところもどんどん担保していかなければいけなくなっていっています。ヘッドマウントなんかつけたりすると安全とか多分この先言われてきます。スマホがこういう持って動くところから多分ウェアラブルになっていくだろうというのが今の流れですよね。でウェアラブルになれば当然それで車を運転するとか、歩いてて危ない道歩くとかいうケースも当然想定されるので、アプリケーションがなんか変な動きをしちゃって、例えばそうですね、なんか変なノイズ出しちゃってピーとか言っておーなんてなったりすると危ないとか、そんなケースも考えられるんじゃないかと思いますので、必ず品質だけじゃなくてセキュリティ安全プライバシーが出てくるでしょうというのが最近の流れです。これは間違いないと思います。じゃあもう少しブレイクダウンして、攻撃ってなんだろうねということをちょっと考えてみようかと思います。当然ハッカーの方は、方って変ですね、ハッカーの人たちは何かしらの問題点を見つけて、そこを足がかりにして侵入したりとか、元警備などサーバーを落としたりとかっていうことをし始めます。で、彼らが何を踏み台にするかっていうと、いわゆる脆弱性と言われるものですよね。踏み台にできるもの、エクスプロイト可能な脆弱性なんて難しい日本語になりますけども、攻撃が可能な脆弱性というものをどっからか見つけてきて、それを使って攻撃しましょうというわけです。じゃあ物を作る我々はどういうふうに考えていけばいいのかというと、その脆弱性というものを可能な限り世に出る前に潰せればいいんですよね。理想論です。そんなことができんのというのが皆さんの頭の中に浮かぶと思います。でもやらないわけにはいかないんですよ。さっきも言った背景がありますんで、何とかしていかなければいけないということで、現状最善を尽くしていきましょうというのはセキュリティ業界は必ず言うことです。この先のこともあるけども、現状の最善を尽くしましょうってコンサルとか頼むと言うと思うんですねのっていうぐらい、セキュリティもどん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 日進月歩で、技術が新しくなっていってますね。まずちょっとここで脆弱性を改めて二分してみませんかというのが我々の考え方のご提案です。まず左側、基地の脆弱性。これはすでに世の中に知れ渡っている脆弱性です。攻撃手法なんかもはっきりしちゃってるものですね。当然ながら世の中にはこういったものがたくさん出回っています。と同時に、まだ見つかってないけれども、今後見つかるかもしれない脆弱性というのがあります。未知の脆弱性ですね。当然ですけども、リリースする以上はこの2つっていうのをどう抑えていくかというのが必要になってきます。で、
当然ながら基地の脆弱性の方が簡単なんですね。こちらの対応の方が全然簡単です。だってもう世の中に知れ渡ってるんですからね。じゃあ自分の製品にこの基地の脆弱性っていうのがありますかっていうのを判断しなければいけないという流れになるかと思います。で、ここで考えなければいけないのが、基地の脆弱性ってどこで起きてるんでしょうかというお話なんですね。基地の脆弱性と言われる、脆弱性のデータベースみたいなのがいろんな公共機関で提供しているものがあるんですけども、基地の脆弱性の、ソフトウェアに起因するもの、ソフトウェアのバグに起因するものの8割ぐらいがオープンソースです。オープンソースの持ってる脆弱性が実際に攻撃に使われましたよというパターンですね。2年前かな、オープン SSL という、暗号化通信用のオープンソースですね。多分ほとんどの皆さんが使ってたと思います。オープン SSL に脆弱性が見つかりましたよというのが大きなニュースになったのが、もしかしたらご存知の方いらっしゃるかもしれません。有名な脆弱性、名前つくんですね。ハートブリードって言います。ピングかなんかする、裏でピングしてサーバーが来てるかどうか確かめるようなインターフェースがあったんですけど、そこから情報が漏洩しますよというような脆弱性ですね。それをもって Facebook だ Google だ、さまざまなウェブのアプリケーションをやってる会社さんが、対応したものに差し替えると。でもどれだけ流出したかは分かりませんという回答だったんですね。っていうぐらい結構インパクトのある話がありました。っていうぐらいオープンソース使ってる会社さんほとんどだと思います。ゲームの会社さんで何にもオープンソース使ってませんっていう会社さんっていらっしゃったりします？多分いらっしゃらないと思うんですよね。何かしら使ってると思うんですよ。でもオープンソースっていうのは当然リリースにバージョン番号がつきます。バージョン番号ごとにそのバージョンが持ってる脆弱性っていうのがやっぱり分かってるんですね。でもじゃあ皆さん改めてお伺いしますけども、自社のゲームプロダクトに何のバージョンの何のオープンソースが入ってるか全部きちんと分かるっていう方っていらっしゃいますかね？あ、素晴らしい、さすがですね。管理をされてる方、危機感を持ってらっしゃる方は多分管理を始めてらっしゃると思います。というぐらいオープンソースを使うっていうのはセキュリティ的な問題があると、可能性があるということがありますので、いろんな形でやっぱり対応していかなければいけないと、管理していかなければいけないというのがあります。でちょっとここはセキュリティの話なんであれなんですけども、オープンソースを使うリスクってもう一個あるんですね。ライセンスです。 GPL も皆さんご存知だと思いますね。ソースコード入れてそれ使っちゃうと、全てその使った製品のソースコードを全部オープンソースにしなければいけないと、割とアコギなライセンスだったりします。使ってるオープンソースのコンポーネントのライセンスって確認されてますっていう話なんですね。で大きい会社さんは割とそういう法務的な管理をちゃんとしましょうという流れで結構使ってらっしゃるお客さんいらっしゃると思うんですけども、ホームを通しているものだけじゃなかったりするんですよね。意識の低いとしてですね、あまり危機感のない方だと自分で勝手にどこからか持ってきて製品に入れ込んじゃうという人がたまにいらっしゃるそうです。ちなみに昔ですね、ちょっと前にとある会社、家電をやってる会社、テレビ作ってるところですね、がやらかしまして、 GPL 入ったのを作っちゃってオープンソースに全部しなきゃいけなくなっちゃったっていうかわいそうな話を聞いたことがあります。っていうぐらいライセンスもやっぱりリスクがあるんですね。ということもあってオープンソースをやっぱり管理していかなければいけない、どんな脆弱性があるのかを知っておかなければいけないっていうのが基地の脆弱性に対するまず最初の一歩という形になります。ちょっと未知の脆弱性は後でお話しします。でちょっとすみません、ここからちょっと製品の紹介なのでちょっと軽くいこうかと思います。これもちょっとすみません、自動車の方が先行してるんでお話出てきてるんですけども、だいたいいろいろ聞くとこの比率ってあんまり変わらないのかなって感じがしてきてます。自社のコードって何パーセントぐらいありますってお話ですね。でこれとある、車の屋さんからの回答なんですけども、自社のコードは6割ぐらいで、他は、実は自分たちで作ってないコードですというお話です。ゲームエンジンなんか使われると比率もっと上がっちゃうんですよね。行数でいうともっと上がっちゃうと思います。っていうぐらい謎のものを使ってるケースって結構あるんですよということをぜひ押さえておいてください。でさらにさっき最善を尽くしましょうという話をしました。これちょっと結構長いスパンの話になっちゃうんですけども、例えばリリースの段階で基地の脆弱性は全部潰しましたということをしましょうか。オープンソースもちゃんときれいなものを使って問題もないようにしましたと。でも新しい脆弱性ってどんどん見つかっていきます。そのオープンソースを使っている限り、そのオープンソースのソースコードで脆弱性がどんどん見つかっていきます。そうするとリリースした時は良かったんだけども、半年目を話してたらもう脆弱性がたくさんあったよとか、そうですね、オープン SSL
6月にですね、セキュリティで一番危ないって言われてる脆弱性が4つ見つかってます。一番新しいバージョンです。なので今一番新しいバージョンを使っても脆弱性がクリアな状態ではないですっていうぐらい、どんどん新しい脆弱性が見つかってきています。そうするとリリースして終わりじゃなくなっちゃうんですよね。もともとモバイルはまあリリースして終わりじゃなくて、どんどんサイクル繰り返すという形になってくると思うんですけども、新しい機能を入れた、それだけじゃなくて、もともとある機能の部分に関しても脆弱性が増えていく可能性があります。ちょっと厳しい言い方ですけど、我々これをソフトウェアの劣化っていう言い方をしています。セキュリティにおける劣化ですね。で、極端な話、ゼロだったものが数年経つと何百個脆弱性が見つかっちゃいましたねというようなケースもあったりするので、いかにリリース後も定期的にセキュリティチェックをしていくかという考え方が大事になってきます。で、ほとんどのお客様は多分セキュリティのチェックをしようって考えた時に、外に出すっていう考え方をするんじゃないかと思います。セキュリティのコンサルタントをやってる会社さん、まあ、多分今日もいらっしゃってる会社でいらっしゃるかも思いますけども、コンサルタントに頼んできちんときれいにして出そうじゃないかというふうにされてる会社さんも多くいらっしゃると思うんですね。結構高いんですよこの私がこんなこと言うあれですけども、定期的にやっていこうと思うと結構なお金かかります。なかなかそうもいかないので、大きいリリースの前だけにしようとか、ファーストリリースだけ前だけにしようっていうふうな考え方が割と根付いちゃってるケースもあると思うんですけども、残念ながらそれじゃ足りないですよということだけ覚えておいていただければと思います。で、すいません、そこから宣伝です。プロテコードっていう製品がありまして、これソースコードとバイナリからそこに含まれているオープンソースを探してあげようというソリューションです。ソースコードは、まあ、他社さんもやられてるのはいくつかあると思うんですけども、うちちょっとバイナリからもやれますよというのがちょっと一つ大きいポイントかもしれません。でソースコードいろんな言語をサポートしてますし、バイナリも有名どころは大体押さえてますんで、まあ、ゲーム系はほぼいけるかなというふうに思ってます。まあ、このあたりは、まあ、どこの会社さんもおっしゃるのでよろしいかと思います。オープンソースのですね、情報っていうのは私もサーバーの方で日々こう更新していくっていうやり方を取ってまして、で新しいオープンソースのプロジェクトとか新しいバージョンなんかにもすぐ対応できる形でやらせていただいています。で脆弱性に関しても NVD ですねというのを、これアメリカの脆弱性データベースなんですけれども、 NVD で多分ググっていただくと出てくると思います。多分一番まとまってます。世界中で一番たくさん数があると思います。で昔はですね、JP 佐藤さんとかでも翻訳したものをガンガン載せてたんですけども、多分結構間に合ってないと思いますっていうぐらいアメリカではたくさん見つかってるんですね。ので一応我々この NVD をソースとして脆弱性を見つけるという形でやらせていただいています。結構早めに解析ができます。コベリティよりはごめんなさいちょっと遅いんですけども、一晩あればゲームぐらいだったら終わるかなというぐらいですね。というところで、オープンソースっていうのは絶対脆弱性リスクがあるものです。なので何かしらのツールを使ってください。管理のツールでも構わないですし、こういった我々のスキャンみたいなツールでも構わないんですけれども、まず自分たちのプロダクトにどんな脆弱性、どんなオープンソースが使われているのか、そこにどんな脆弱性が含まれているのか、ライセンスは大丈夫なのか、まずここをクリアにするところからぜひ始めていただきたいと思います。でもし脆弱性があったりした場合はどう対応するのかっていうのが次のステップになります。これなかなか難しいんですけどね。いずれにしろ現状把握しないと何も対策はできませんので、ぜひそういったアクティビティを社内で取っていただくように我々としてはお願いしたいというふうに思っています。その中でもしスキャンするツールとかっていうのがちらっとあった場合には、ちょっとこの弊社の名前とか思い出していただけると嬉しいかなというふうに思っています。続きまして、未知の脆弱性です。こっちの方が難しいですね。まだ見つかってないけど今後見つかるかもしれないものですね。で、まあ、どれだけ危ないのかってお話だけちょっとしておきます。いわゆるゼロデー攻撃っていうのがこの手の脆弱性の一番危ないポイントです。ゼロデーというのは、まあ、大体ご存知かと思いますけども、ハッカーだけがその脆弱性を知っていて何も対策が行われぬまま攻撃がされてしまうことっていうのをゼロデー攻撃という言い方をしています。で当然ながらゼロデーが起きれば危ないのは皆さんご存知、もう考えるまでもないと思いますね。実際バグが見つかってそれがリリースされてしまって、誰かが見つけちゃいました、対策何もありません、攻撃されていることすら下手すと分かりませんっていう状況でいろんなものが取られます。お金が盗まれちゃったりするケースもありますね。これ銀行さんとかの金融系の攻撃なんかがされると結構ひどいことになったりします。
当然サーバーが落っこっちゃうなんて話もありますね。いわゆる DOS ってやつですみたいなことがあると、当然、まあ、例えばゲームのサーバーとかやられちゃってサーバー落ちたらその分課金が取れませんから、ビジネス的には非常に大きいマイナスになるということも分かっていただけるかと思います。でようやく散々攻撃されたとようやく見つかるんですね。でそれが基地になって初めて直しにかかるんですけども、もう時すでに遅しと、情報漏洩の可能性があります、攻撃されちゃいましたっていうのがニュースリリースなんか載っちゃった日には、いやもう大変です、広報の方は多分寝れなくなっちゃうというレベルになります。でようやく更新がされて対応ができますねというのが、まあ最悪なパターンということですね。じゃあゼロデーが起きないようにこういった問題を早く見つけることができれば、当然これで終わりなんですよね、ということがありますので、いかに早く見つけるかが大事だということはもう言うまでもないかと思います。じゃあ実際にどうやってまだ見つかってない問題を見つけましょうかというのが大きいテーマになってきます。で、当然ながら、まあ、JP サトさんも含めていろんなセキュリティ関係の団体がさまざまなテスト手法、こういうことをすると見つけられますよということを言ってきています。その中で今すごく注目されているのが、ハッカーがじゃあどうやって脆弱性を見つけるんですかと、その手法をテストという形で真似ちゃえばいいんじゃないですかという考え方なんですね。で、じゃあハッカーの人がどうやって攻撃するか改めてちょっと確認しておきます。彼らはまず基地の脆弱性をつきます。まず最初調査するんですね。サーバーが何の OS で動いているのか、どんなサービスが動いているのか、どんなポートが開いているのか、バージョンは何なのか、さまざまな手法で調べていきます。ログ取らずに調べる方法もあります。昔ポートスキャンってよくやりましたけども、ポートスキャンってログが残ると皆さん思ってらっしゃるかもしれないですけども、今ログ残さない手法もあります。25倍空いてますとか80倍空いてますとか、いくらでも調べられるんですね。で調べてそのバージョンのサービスが動いてればこの脆弱性が使えるんじゃないかっていうことで基地の脆弱性をついていきます。で攻撃可能な脆弱性は全て攻撃用のツールが出回ってます。結構カジュアルクラックできちゃうんですね。チーターの方と一緒です。頑張って見つけたやつを誰かがツールを作ってカジュアルなユーザーが使い始めるといういつものパターンですね。でじゃあ基地の脆弱性が全部塞がれていた場合、ハッカー何やりますかっていうと、無造作にデータを投げ始めるんですね。不正なデータみたいのを投げつけてあげて、サーバーのエラーハンドリングが正しく行われているかどうかっていうのを確認し始めます。でもしそれでこのパターンのデータを投げるとサーバー落ちちゃいましたとかっていうのが分かれば、それがもしかしたら攻撃の足がかりになるかもしれないということで、エクスプロイト可能かどうかを調査するという手順で始めていくんですね。でこの不正なデータを投げつけてエラーハンドリング、異常系の処理がちゃんと行われているかどうか、サーバーで行われているかどうかを確認するテストというのをやりましょうというのが、昨今強く言われているファジングテストという考え方です。これちょっと下にも書きましたけども、 IPS さんの方で実は脆弱性の対応の手引きということでファジングのホワイトペーパーを出していただいています。これもいろんなインダストリーに対してのものなので、ゲーム業界だけってわけではないんですけども、まあ、もしご興味あったらぜひこちら目を通していただければと思います。でファジングは今お話した通り、基本は不正なデータをたくさん投げ続けると、いろんなパターンの不正なデータを投げ続けることでサーバーがきちんとそれをエラーハンドリングするかどうかっていうのを確認していきましょうというテストです。でこれ実はインターフェースがあればサーバーに限らないんですね。例えばモバイルでも一緒です。 IP もらってるなんて、もしモバイルがあってそこにサービス的に動いてるものがあったりとか、通信するアプリケーションが起動したりということであれば、それを対象にするっていうことも可能だったりします。ということも含めてこういったテストを事前にやることで、今後見つかるかもしれない問題を早めに潰していきましょうという考え方、ファジングテストという考え方です。もしかしたら初めて聞く方もいらっしゃるかもしれないので、結構最近流行りなんで覚えておいていただけるとよろしいかと思います。でファジングをやるツールっていうのが絶対に必要になってきますねということで、宣伝につながるということになっています。一応ディフェンシックスというツール我々の方でやらせていただいています。こちらはファジングのツールなんで、本当に不正なデータをこう随シーケンシャルに投げ続けるようなツールです。でこの手のツールいろいろあります。いくつか他のメーカーさんでも出しているツールなんかもあったりします。で、まあ、いろんな何ですかね、選定のポイントとかあるんですけども、一つは大事なのはテストケースですね。どんなテストケースがありますかというのが非常に大事です。無料のツールとかもあります。でテストケースを自動生成しますなんていうツールも結構あるんですね。で自動生成するツールって、残念ながらあまり役に立ちません。というのは
自動生成って何をベースにするかっていうと、実際に通っているプロトコルをキャプチャしてあげて、そこの中のデータ部分を不正な形に書き換えていくという、いわゆるテンプレートベースみたいな形でテストケースをたくさん作っていくんですね。そうすると似たようなテストケースはたくさんできます。何百万と作れるんですよ。データなんてビット列なんで。でも同じパターンしかないんで問題は起きづらいということになるので、私どものこのディフェンシックスではプロトコルに対して調査、私どものラボがあるんですね。セキュリティラボがあって、そこでプロトコルの調査と実際の攻撃手法の収集みたいなことをしています。それを踏まえて攻撃に使われそうなデータっていうのを作って、それをテストケースとして皆さんに使っていただくという形になってまして、自動生成ではなくやらせていただいているというのが一つのポイントかと思います。それからもう一個ポイントを押さえておきますと、大体ですね、インターフェースになる、攻撃のインターフェースになるのは、まあ当たり前ですけどネットワークがやっぱり多いんですね。当然ながらプロトコルってたくさんあります。独自のものももちろんあるかもしれません。つまりそういったプロトコルをいかにサポートするかっていうのが、まあ、ファジングツールを使えるかどうかの要になりますんで、今、私ども290ちょっとぐらいですねのプロトコルをサポートしています。で、まあ、TCP ベースで独自プロトコルに乗っけてるっていうサーバーの方が多いんじゃないかなと思うんですけれども、独自プロトコルに対する対応 SDK みたいなものを用意しておりますので、そういったことも使っていただくことができます。ちょっと時間もあるので飛ばしていきます。最後ですね、ウェブアプリケーションだけちょっと触れさせてください。ウェブアプリケーションっていうのは先ほどちょっとお話した通り、ものすごく狙われます。というのはウェブアプリケーション独特の攻撃手法っていうのが結構たくさんあるんですね。なんでかっていうと、インターフェースがテキストだからです。ご存知の通り、フォームからデータが渡されて、それを処理して HTML 作って返すというのが Web アプリケーションの基本だと思いますけれども、フォームにテキストベースでパラメータかけちゃうんで、そこから結構気軽に攻撃ができちゃうんですね。ネットワークとかだとパケット作って投げてあげなきゃいけないんで、ツールとか何かしら必要なんですけども、Web アプリケーションのクラックって、ブラウザがあればできちゃうということもあって、非常に狙われやすくなっています。特に銀行屋さんとかですね、攻撃されたことない金融屋さんは多分いないです。ほぼ 100% やられてます。よく東京三菱とか横浜銀行とかいろんな銀行からこうメール来ると思うんですよ、皆さんも。ここのアドレスにはアクセスしないでくださいとか、語りには気をつけてくださいとか、パスワードは頻繁に変えてくださいとか、あれは散々やられてるからです。で、まあ、実際に金融庁に報告されているものもたくさんありますし、アメリカさんとかも散々やられてますんで、まあまあウェブアプリケーションを出している会社さんは1回2回はやられていると思ってください。おそらくウェブのログ見ると謎のパラメータで送られてきているクエリとかが結構見つかるんじゃないかと思います。というぐらいやられてますね。ということもあって、ウェブアプリケーションをどうにかして安全なものにしていかなければいけないというのは、先ほどの基地の脆弱性、未知の脆弱性とは別の問題としてあります。必ずやっていかなければいけないと思うんですね。で、ペネトレーションテストって言います。侵入テストって言って、だいたいコンサルの方にお願いすると、ウェブアプリケーションをデプロイしてもらって、そこに対して実際に攻撃をして攻撃が通るかどうかを確認しましょうというテストを、提案されるはずです。侵入テストとかペネトレーションテストって言い方をします。で、そのテストをまるまる自動化してやってあげようじゃないかっていうのがうちのソリューションになってます。シーカーっていうソリューションですね。これですね、もうほぼもう全自動ですね。サイトさえキャプチャーできていれば、あと全自動でガンガンテストを流して実際に攻撃ができるかどうかみたいなことを見つけていくというソリューションです。 SQL インジェクションとか名前は聞いたことあると思います。クロスサイトリクエストフォージュリーとか、クロスサイトスクリプティングとか、なんたらインジェクションみたいなのがたくさんありますね。で、そういうのって有名ですけども、実際の攻撃手法とか詳細な直し方っていうのってやっぱりバレちゃうんで、あんまりウェブに公開されないことが結構多いんですよ。なので大体の概略は知ってるけど、実際の攻撃って見たことないよねっていう方が結構多いんじゃないかと思うんですね。で、そうすると実際に安全かどうかっていうのはプロに頼まなきゃいけないとか、お金かかることになっちゃいますんで、同じお金かかるんだったら、まあ、ずっと使えるツールを考えていただけないかなというのが我々のお願いだったりします。シーカーというツールですね。こちらもブースの方でデモとかさせていただくことも可能ですので、ご興味ありましたらぜひいただければと思います。これはちょっと我々が勝手に考えている我々のソリューションを使ってどうやって開発していきましょうかっていううちのベストな想像です。で、アジャイルにしろ何にしろ設計し、まあ、要件出しして設計して開発してテストしてリリースっていうサイクル自体は変わらないと思うんですね。これがアジャイルの場合はこれが機能とかになったりすると思うんですけども、ウォーターフォールの場合は製品になったりします。で、我々が今言っているのは
こういった要件出しの終わりのタイミングであるとか、設計の終わりのタイミング、開発の終わりのタイミング、テストの終わりのタイミングみたいのをきちんと数字を作りましょうという言い方をしています。例えば開発が終わってテストに行くっていう切れ目っていうのは、結構皆さんいろんな考え方でやられてると思うんですね。ちょっと動いたら動いたからテストっていう方もいらっしゃれば、きちんと、開発内テストの要件を満たしたからテストに行くっていう方もいらっしゃいます。様々だと思うんですけども、そこに必要なのは数字だと思うんですよ。クリアな数字のデータっていうのがあることで、そちらのバーをクリアしたから先進みましょうというのを私の方で提唱してまして、私でもこれはソフトウェアサインオフっていう言い方をしています。サインオフのためには各フェーズにおいてどういう状況にあるかっていうのをさまざまな形で見える化していかなければいけないと。その部分をうちのツール使うといかがですかという言い方をしています。で、例えば設計だったらプロテコードですね、先ほど話したオープンソースを見つけていって、使っていいものだけ使われているかどうかをちゃんと確認した上で開発に進みましょうとか、開発であればコベリティを使っていただいて、コベリティの問題密度とか問題件数が何件以下になったら、あ、品質は一定なんで先進みましょうとか、まあ、テストも一緒ですね。例えばディフェンシックスによるファジングもそうですし、ウェブアプリケーションであればシーカーみたいなテストをやって、これがクリアになったら先進みましょうかっていうような、進むための数値目標みたいのをきちんとツールを使って明確化して進めていきませんかというのが我々のご提案と、ソリューションのご提案という形になっています。はい、ちょっとまあセキュリティって脅されてるよねとか考えてる方もいらっしゃると思うんですけども、脅しじゃないです。残念ながらすぐにそういう時代は目の前にあります。でいろんなセキュリティやられてる会社さんとかも今回出展されてると思うので、いろんな考え方あるのは分かっていただけると思うんですけども、いずれにしろ何かしらの対策が必要な時期は目の前に迫ってます。問題が起きてからじゃ遅いんですね。まあ問題起きてしまえばツールの導入とかも含めてお金出しやすいよねって考え方はあるんですけども、ただ問題を起こしちゃうとリリースし直しのレベルじゃ効かないんですよ。セキュリティって会社の名前に傷がつきます。新聞とかに上げられた日には本当にたまらないですっていうぐらい社会的な影響が大きい状況になりますので、ぜひ前倒しでご検討いただけると嬉しいかなと思っております。ちょうどお時間ですね。私の方のセッションこちらで終了になりますけれども、何かここまででご質問とかございますでしょうか。ですかね。ちょっと終わった後、私はまだここでちょっと片付けしてますんで、もしご質問あったらぜひこちらまでお越しいただければと思います。1時間ですね、長い時間でしたけれども、ご清聴ありがとうございました。今後ともよろしくお願いいたします。